堺水族館は、大阪府堺市大浜公園に、かつて存在した水族館である。堺水族館の前身は1903年代5回、内国官僚博覧会の堺会場に建設された、博覧会付属水族館である。日本最初の本格的水族館で、当時東洋一の水族館と言われた。博覧会終了後堺市に払い下げられ、 堺水族館となり、さらに1911年12月、半海電気機動株式会社に、大浜公園及び水族館の運営が委託された。その後集客数減少により1961年9月に閉鎖された。この節の出展は、水族館ははじめ堺商業会議所が第4、海外国環業博覧会が、京都で開けれた時、 堺市に付属としての水族館設置の運動を行ったが許可されなかった。そこで1900年5月第5回内国官僚博覧会の開催地が大阪市に定まると再度水族館設置運動に着手した。当時候補として大阪市中野島公園と堺市大浜公園との両案があったが同年10月博覧会事務局からの 堺市で将来とも水族館を存続すること、施設工事費の一部を堺市が負担することなどの条件を受け入れることで、堺市で開催することが決定した。会場は1896年4月3日に、開園した約5万2千平方メートルの大浜遊園地内で、その敷地に東京帝国大学理学部教授で、魚類学者の飯島一佐博士の設計による、 約720平方メートルの和洋折中木造一部2階建て水族館本館が建てられた。工事は1901年11月に着工し1903年2月に完工した。総工費は14,100円余りで、その他の池の整備費等を加えると66,800円余りであった。また水族館本館正面には高さ4.5メートルの 噴水塔の上に高さ2.58メートルの竜女の像を建てた乙女の噴水が作られた。第5回内国官業博覧会は1903年3月1日から6月30日までの122日間に渡り開かれたが、この間の水族館への来場者数は80万余りを数えた。博覧会閉会後の1903年7月31日、 博覧海付属水族館は、国より、堺市に払い下げられ、翌8月1日博覧海付属水族館の閉館式が行われた。また、安西冬江により、堺水族館の歌が作られた。水族館本館は、左右両翼と中央の3区に分かれ、29層の水槽と法要池が設置された。水槽のうち、第1号より13号までと15、 17から22号までは、海水槽で、14、16及び23号以下が、淡水槽であった。別に海水の包容池がありこれを2つに分け、番外1号、番外2号とした。その他管外に2カ所の淡水平地層があり、温室や淡水っぱなし用池もあった。管内の海水槽への海水供給の仕組みは、まず海水を、再本の仕組みで、 敷地内の井戸に導き、これをポンプで露過地に送り、そこで露過された海水は貯水池に蓄えておく。この蓄えられた海水はポンプで高さ約9メートルに、ある闘像に組み上げられ、ここから各水槽に給水管を通して給水した。各層には次のような魚等が展示された。なお、各層の動物類の種類は、季節の関係などで一定していない。展示された魚類は、 元無臭によるもの、購入したもの、寄贈されたものの3種あったが、その大半は、市内の魚問屋から購入したものである。水族館職員は次の救名であった。この不死の出店は、博覧開閉会後の1903年7月31日付属水族館は3500円で、堺市に払い下げられ、堺水族館と名称変更し8月1日に開館した。 以来毎年4月頃から11月まで開館し、当期は休館であった。また夏季には夜間会場することもあった。開館当時、最高水準の施設内容で、自然観察、生物教育、水産奨励のための優れた文化施設として、成果も高く、市内外から多くの来館者を迎えた。しかし、市に経営が移ってからは入場者数が減少し、 経営不振となったため1905年からは、魚オ施設の一部を受け不正として経営した。この受け負い制は1908年から市営に服したが、1910年からまた受け負い制となり、1911年から市営に戻った。この間、1908年3月に水族館の敷地である陸軍省の放題跡土地約5万2000。 平方メートルが52,219円で、堺市に払い下げられた。しかし、経営状態は改善の兆しが見えない矢先、半海電気機動株式会社から乗客数増加を図るため、大浜公園地内の設備についての提案が、市に出された。堺市は、公園の設備経営は、市で設計した設備方法に準拠すること。 公会堂の建設及び水族館の修繕等は市に計画を提出し許可を受けること等の条件で1911年12月に同社と契約を結んだ。同社は当時南海鉄道会社との競争が激しかったこともあり、契約が結ばれると大浜公園の整備に力を尽くし1912年5月に公会堂が設けられ、1913年1月には 海水を利用した浴場、大浜潮湯を開業させるなどした。また、この頃大浜は海水浴場としての整備も整うようになった。しかし、1934年9月21日の室戸台風の高潮で水族館は大破、さらに修繕中に火災となり、全焼、ようやく1937年に再建された。その後、1953年に、 水族館の大規模な工事を行ったが、臨海工業地帯造成により、集客数は減少し、1961年9月に閉鎖された。ありがとうございます。